で、私はエルプリファードインフラストラクチャーで研究開発部門のリーダーをやっております岡野原と申します。で、私の方から、今回デバタスというのを発表したんですけども、それの全体の概要と、あとは、まあ、今後の展開というか妄想というか、皆さんに、こういう、我々はこういう方向性を目指してますよというのを紹介できたらなと思っております。で、まあ、ユバタスの背景なんですけども、まあ、今回のこのスライド、X データっていうのは、まあ、どこでも言われてるんで、省略してもいいぐらいなんですけども、まあ、今、ちまたで言われていますのは、データっていうのはこれから間違いなく増え続けている、まあ、ある研究機関によりますと、大体1年間に 45% データが増えていて、20年後にはデータは40倍になると言われています。で、まあ、大切な事実っていうのは、今使っているデータっていうのが小さくても、それが将来的にわたって、増えていく可能性っていうのは十分どこの分野でも考えなければいけない。今あんまり流行ってないサービスとかも突然爆発するかもしれないし、まあ、そういう場合に対してもシステムを一から作り直すんじゃなくて、そういう、データが増えた場合に対しても柔軟に対応できる必要があるというのが今どのシステムも求められています。で、あと最近、よく言われているっていうのは、データの種類っていうのが非常に多様化してきているっていうのがありまして、今まで、まあ、多くのデータっていうのは基本的にはデータベースに入っているような綺麗なデータだったんですけども、これからは非常に様々な分野でデータっていうのが生まれていると。例えば、テキストデータ、人が書いた言語データであったり、話したデータであったり、もしくは、ウェブのアクセス履歴だったり、どのお店でどういう商品を買ったといったような行動履歴。あとはもう音声、映像、信号とかありとあらゆる種類のデータっていうのがこれから生み出されて記録されて利用できるようになっていく。で、さらにそのデータが出てくる分野っていうのも今までは基本的には PC だけだったんですけども、まあ、間違いなくここ数年でモバイルが生み出すデータ量っていうのは PC を越していくでしょうし、もしくは今はそんなにまだ目立ってないですけども、センサーネットワークだとか車だとか工場だとか、いろんなところでデータっていうのが生み出されている。今まではそれらが捨てられていたんですけども、それらを活用しようという動きが広がっていくであろうと考えられています。で、こうしたデータ、ちょっと映るので見えますか？あ、行きましょう。データをまあ活用したいっていうところが、皆さんデータがあると思うんですけども、これ、まあ、そこでは大きく3つのステップになるかなと考えてまして、まず最初、データを、まあ、たくさん出てきたら、それをまず蓄積しなければいけない。で、この蓄積っていう時点でも非常に大変でして、皆さん、まあ、HDFS 使ったり、さまざまなフレームワークを使って、頑張って蓄積がようやくできるようになってきたというのが、最初のステップ1です。で、次が、それらのデータを分析することによって、ようやく現状の把握、理解というのができてくるだろうというのが、ステップ2になります。で、ステップ2まで理解ができるようになったら、その状況というのを、理解した上で、じゃあそういうことだったら、今の現状というのはこういう問題点があるから、こう改善できるんじゃないかとか、もっと言っては予測ができるんじゃないかというのが、考えられます。で、例えば、具体的な例です。まあ、本屋さんの例ですと、まず本屋さんというのは今までお店にやってくる人のデータっていうのは、あまり集めてなかったんですけども、蓄積でようやく本の購買情報っていうのを全部記録できるようになったというのがステップ1になります。で、その蓄積したデータっていうのを、今度は分析してみよう、集計してみたら、その本が実際に出てるっていうのは、意外にも30代のおじさんたちだっていうのが分かるのが予約理解。で、その、誰が買っているかっていうのが分かりましたら、次にそのデータをもとにして、新しい30代のおじさんがやってきた場合に、この本はおすすめできるんじゃないかという予測までいくっていうのが、本当にデータを活用できると、そういうことができるようになっています。で、今は、まあ、この蓄積理解予測って、より深い解析に向かいたいところなんですけども、世の中的にはこのステップ1とステップ2、ようやくできてきたかなというところの段階かなと思っています。で、我々はこの深い解析というのをより進めたいと思っています。で、まあ、その現状はさまざまなフレーバーというのがすでに出てまして、で、例えば、マップリデュース、まあ、ハドゥープ、ゾウさんもハドゥープの例のような分散並列処理というのはもう非常に普及しておりまして、実際の現場でも活躍しているという例もありますし、あとは、まあ、オンラインストリーム処理、セップですね、データがどんどんやってくる状況で、解析をして、結果をその場ですぐアラートを出すとか。そういう処理をしようというような2つの大きな流れがあります。で、ただし、これら全部、
欠点がありまして、例えば分散並列処理の場合ですと、基本的にはバッチ処理でして解析結果っていうのはすぐ返ってこない。例えば問い合わせをしてその結果が1時間後、半日後に返ってくるっていうようなものもありますし、あとは、オーバーヘッドが非常にでかい、だいたい単体で動かした場合の10倍ぐらい何でも処理に時間がかかってしまうというのがあります。で、オンラインストリーム処理の場合でだと大抵は1台で単純な処理しか行えないというのが現状ではあります。なので今のところ全部のデータをスケールアウトさせて、スケールアウトしたシステムで処理させて、レコードの解析をして、しかもリアルタイムで処理するといったようなことっていうのはなかなか実現ができない現状がありました。で、我々はその、まあ、Hadoop っていうのは非常に今使われてきて、皆さんの、それで今まで解析できなかったデータも解析できるようになったと思うんですけども、まあ、それでもちょっと異なる形でもっとデータっていうのをいろいろな形で分析できないかっていうのが我々も持っていまして、さまざまな形で、取り組んできて、でこういう形で出せるんじゃないかと思ったのが Ubacus と呼ばれるシステムになります。でこれは、まあ、まあ、動産になりましてで、まあ、その動産を我々のシステムは、まあ、ポジトン担当狙っているっていうのが、これ Ubacus のサイトでずっと1ヶ月ぐらい置かれていて、なんかゲーム出るんじゃないかとか言われてたんですけども、まあ、これが貼られてます。で、実際のこの中身っていうのが、まあ、チヒタでございまして、これは、先々週ですね、OSS で公開をいたしました。で、この Ubacus っていうのは大きく3つの、特徴かなっていいまして、リアルタイムストリーム処理ができるっていうのが、まず大きな特徴の1つ。で、次が分散並列処理をできる。で、最後に、機械解析、単純な集計だけじゃなくて、さまざまな、機械学習の処理というのも、あらかじめ念頭において作られているものが Ubacus になります。で、これらの特徴について順番に紹介をしていこうと思います。で、まず、その、リアルタイムストリーム処理っていうことで、まあ、その、解析結果っていうのは、データを、まあ、投入したら、すぐ返ってくるっていうのは結構、今のシステムでは大規模分散のやつではありそうでなかなかないようなシステムになっていますが、 Ubacus っていうのはそのリアルタイムでストリーム処理できるシステムになっています。例えば、あるデータっていうのを分類しましょうといった場合の学習だとか分類っていうのも大体、Twitter の場合ですと 6000QPS ぐらい何だったらすぐ数ミリセットで返ってくるっていうのが実現できるようになっています。で、現在ですと RPC のような使い方しかできないんですけども、将来的には、まあ、データをどんどん投入していって、結果が非同期で返ってくるようにもしたいと考えていますし、あとは今は、分類っていうところに、注力して、オープンソースが一番安定している分類っていうのをまず出しましたが、集計だとか統計分析、回帰、クラスタリングとか、さまざまな処理っていうのをリアルタイム、ストリームで、処理できるような基盤っていうのを、作っていこうと考えています。一応、まあ、触れておきますと、これは、ストリームアタックでしたっけ、ジェットストリームアタックって言います。はい。ちょっと、ストリームで検索したらこれまでなんで、出しました。で、次が、分散並列処理になってまして、まあ、これは皆さん、ハゼルとかで、馴染みがあるかと思いますが、今の、まあ、パラダイムとしては、スケールアップシステムっていうのは、スケールアップで性能向上ができるべきだというのがありまして、まあ、性能が欲しかったらノードを追加することによって柔軟に性能が向上できてできるというのが大きな特徴になっています。で、もちろんまあノードを追加して性能だけじゃなくて対抗調整というのも上げることができる。で、このような分散並列処理っていうのは、各ノードが完全に独立な処理だと簡単ですなんですけども、それぞれが情報を蓄積した上でそれらを共有して処理するっていうのが非常に大変というか、いろいろ面倒なことがあるんですけども、この問題というのは、Ubacus というのは、モデルの緩やかな共有という、まあ、割り切り概念を使って、解決を行っています。一応、ここは、ザクですね。まあ、数をたくさん揃えて、何でしたっけ、数は力だったかな、バナってあったと思うんですが、まあ、とにかく、たくさん並べれば性能が向上できるという。